順番ね、順番。すごいですね。順番ね。これごとあげてもいいんだけど、なんか切れそうじゃん、これ。ああ、紙ビニールとね。リラマッシグラ。ちょっとそれが心配なので、手からあげリラます。マッシグラかな。じゃあ大丈夫かい？よだれ出ちゃうぞ。いいよ。いいよ、いいよ。おいしい？おいしいね。はい。はい。次、ラーちゃんね。はい、ラーちゃん。おいしい。次、シート。ちなみにそれ何でできてんだ？なんか、じゃない、いろんな、これ鶏ささみって書いてあるから、ペーストだと思うんだよね。なんかこう、潰してペーストにしてると思うんだよね。凄まじい食いつきだね。そう、匂いもすごいからね、これ。目が輝いてます。匂いが。ぎゅー。これで終わりかな。はい。もう一本あるんですけど、どうします？アンコール。